古城中原重也。ぽっかり月が出ましたら、船を浮かべて出かけましょう。波はひたひた打つでしょう。風も少しはあるでしょう。沖に出たらば暗いでしょう。貝から滴る水の音は近しいものに聞こえましょう。あなたの言葉の途切れ間を、月は聞き耳立てるでしょう。少しは降りても来るでしょう。我ら口づけするときに、月は頭上にあるでしょう。あなたはなおも語るでしょう。よしないことやすねごとや、漏らさず私は聞くでしょう。けれども、こぐ手はやめないで。ぽっかり月が出ましたら、船を浮かべて出かけましょう。波はひたひた打つでしょう。風も少しはあるでしょう。以上、園長の子供のまーちゃんでした。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。子供と一緒に聞いてもいいです。お願いします。では、次の動画でお会いしましょう。じゃあね、またね。グッバイ。バイバイ。